みんな大好きサクサクホームパイのガチャガチャで全人類の夢を叶えてあげようと思う。ホームパイガチャガチャの中身は本物そっくりのマグネット。きっと一度はホームパイで冷蔵庫を埋め尽くしたいって思ったことあるよね。ねだからこの私が文明の利器のマグネットを使ってみんなの夢を叶えてあげる。どれが本物でどれがガチャガチャでしょうか。正解が分かった方はコメントへおまけ。気になる中身は中身だけを並べた方が絶対に良かった気がする。